どうもフラメンコです。ドラゴンクエストモンスター3へ続きやっていきましょう。前回ね、英雄のマントを受け継いだところからですね、今回はデスパレスから始まっていくんだけど、あれなんだよな、次何すればいいかまだ分かってなくて、早速あれ、あ、できないの、ルーラできないってことは、何かイベントが、間違いなくイベントが用意されていますね、これは。まあ誰もが分かることか。旅の扉から行けば何か起きるかな。はいはい、目的地は旅の扉になってるね。オッケーオッケー。こっから、でもどこを目指せって言われたっけ、全然言われてないよな、確かに。うん、まあロザリーヒルでいいか、一旦ね。うん、拠点に帰れば何か起きるでしょう。まあ、それかもしくは新しい世界に行くっていうパターンもあるね。ああ、はいはいはい、戻ってきた。した、おー、どうした、オンオン、ど、あ、え、人間が、嘘、敵か仲間か、それどっちだ。え、なんかボコられたんか、オンオン、もしかして、もしかしてオンオンボコられたんかな。あいつめっちゃ泣いてたけど守ってくれてたんかな。まあいいか、行ってみるか。大丈夫か。なんか人間が入ってくるってどういうことだ。別に何も別に隠してないしな。はあ、ロザリーがいるだけでしょ。全回復した。なんか喋ったら教えてくれるか、どんな人間だったか。いや、元気だけど。こいつ全然変わらねえな、いつも通りだ。何も変わらんわ、もういいわ。しょうがねえな。に、ん、なんで馬がいいんだ。ひひ、あまだ進化の火を使われてる、こいつ。なんだ、馬に乗ってきたのか。モンジーにわざわざ会いに行ったりせんやろ、別に。ねえ、会いに行く価値ないもんな、別に。ジジイに。やっぱり会う価値といえばロザリーちゃんなわけなんだけど、どうかな。いたか、来たか、人間が。申し訳ありません。おー。嘘。え、戦ったの、何、ボコられたの、みんな、君たち。お金むしられた、パーシバルを倒しちゃった。ああ。人間たちって言ったな。複数人で来たのか。何されたの、何、盗まれた、宝物でも。どうしたの、ロザリーちゃん。おう、ええ。ここに来た、そうなん、よくわかったね。てか、あの方は、はあ、とても清い目をしていました。清い目、やばい。ロザリーちゃんが、ロザリーちゃんが心が動かされてる。人間も卑劣なものばかりではないと。まあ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 。言ったって勇者だからね。まあ、勇者が卑劣だったらよくないけどね。おー、まあまあまあ、でもロザリーちゃんは勇者の一面を知らないから、勇者のある一面を知らないからな。あいつら勝手に人の家に入って宝箱とか開けたりね、壺とか割っていったりするからな。卑劣ではあるよ、実際。ここで、何、私と二人で、何、平和に暮らしていきましょう的なやつ、そういうやつ。あははははは、若干悩んだね。しっかり悩んだね、あいつ。なるほどね、完全に闇落ちしてはないか、フラメンコ。はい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 。ソロ喋りに来たのかな。まあでもあれか、俺がいなかったから別に、もうこれ以上、うん、ロザリーちゃんを襲う必要もないしな。まあ言うてそんなにまだ殺してないよ、人間は。あ、流してもうてるやん、涙を。え、あなたを失うのだとしても、え？え？どういうこと？何？俺、ん？俺売られた？売られてない？俺もしかして。なんだ？俺の弱点でも流されたか？おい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 、意味深だな、今の一言。あれか？こっからは勇者にも追われるパターンになるのか？目的地は一旦次の多分ね、世界になってるね。はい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 。まあでも次行くのはもうここだからね。覇王城の魔界の中級しかないんで、まあ行こうか、すっと。レベルも 3.5 まで来たんで、だいぶ強いとは思うんだけど、まあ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 、こちとらね、パーティーも育ちつつあるし、問題ないでしょう。いや、それよりも問題なのはさっきの発言だよな。大丈夫か、人間に襲われたりしないか、今後。よっ、よっ。モンスターの合成はいいかな、一旦。
一旦ね、一旦いいかなって思ってる。もっと野良で C とか、うん、B とか、ってできてからでも悪くないよね、合成は。さて、新しい世界、覇王城の魔界中級。覇王城の魔界にしてはラブリーだったな。お花畑で。おー、すごい綺麗なとこじゃん、ここ。へぇ、覇王城の魔界、いいじゃん。いい世界やん、意外と。ね。魔界とは思えんて。魔界にこんな場所があったなんて。いいね。おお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 。あ、懐かしいな、お前。久しぶりに会うじゃん。すかした野郎。懐かしい。相変わらずの髪型ですね。どうにかしろ、その前。毛量を。お、待たれてた。何？何待ち？お前俺か。俺の何待ちよ。はあ。嬉しい。僕はリュノ。あ、リュノっていうのね。今日はなんか言いづらいね。リュノ。足を返してもらおうと思ってね。ああ、何か手伝いってこと？はあ。なんだ。もしかして金銭か。シンプルに。どうしよう。お金ないって俺。そう。はあ。ああ、よかった。よかった。この辺りに邪悪な竜が現れたんだ。普通に身を粉にして働くだけで返せるな。ネグル、素晴らしい。次元を超える竜。魔界の各地で目撃されている凶悪なやつさ。次元を超える竜をこんな、この楽園は体一つで倒せますかね。僕の愛する場所なんだ。あ、そうなん。好きそう、確かにこいつ。だから一緒に邪悪な竜から守ってほしい。分かった、しょうがないな。まあでもその分何かくれないとおかしいよね、そこは。ああ、すごい、眉の下がり具合がすごい。え、ああ、え、あ、一旦引き下がるタイプ、珍しい。お、本当に。ああ、なるほどね。結局村には来いってことね。そこまで来てほしい、こいつ。僕は先に行ってるよ。表向きは引き下がったように見えて全然引き下がってないな。ああ、静かに誘導してるな、竜まで。ほう。見張るカスソの、言いづら。見張るカスソの、カスソのって何？カスソのって。見張るはわかるけど。何カスソのって。あいつ不思議な文言使うって。よくないよ。あんまり不思議な文言使うやつはね、信用しない方がいい。実際。ろくな目に合わないぞ。マジで、でもここ綺麗なとこだね。あー、見たことないモンスターもいるし、あれはでかいモンスターか？ L サイズか？戦ってみるか一応。よ。まあ、強そうではある、実際。見た目だけ、じゃないと思うんだけどな、このグリズリー。L だね。L サイズ、スカウト的には、ランク E かーい。まあ、いいならいいや。死んでもらおうか。サクッと。171。まあでも負けないでしょ。この人数差で92。まあまあ強いな。まあまあ強いよ。はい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 。でもワンターン切るよ。これよ。なかなか獣好きも強いね、シェンロン。やるね。いいね。いや、メンバーの、なんか今、すごいわ。俺の中での、今のパーティーに対する信頼感がすごい。どこに行けばあるって言った？あいつ。村。全然聞いてなかったけど、俺正直。おー、ここにも見たことないやつ。おー、わーお、あれは勝てないだろうな。たまに戦ってみる、たまには。いつも避けてばっかりだし。よし、行ってみるか。ゴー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 。あ、 BGM 違う。これボス系だな。魔怪獣、これ命令できるよね。うわ、入れ替えとけばよかったかな。いや、まだ間に合うか。入れ替えて鬱を入れた体勢にしてちゃんと戦ってみる、この魔怪獣と。まず、オールマイトは、まあ、ギガブレイクでいいよね。しっかり。テンペも、相手一人なんで、メラガイアから入っていい。で、ウツは、まあ、ザバランからでいいんじゃないの？一旦。で、バイキ。これ舐めてるかな？これ若干舐めてる、入ってるかもしんないけど。うおはははえへへへへへへ、舐めてた。やばい。これまずいぞ。220って。結構、高いよ、守備力。うちのおはぎ。まあ、ダメージは結構入るね、その分、相手にも。
はいはいはい。HP が多いパターンか。まあ、一旦ここでもう一回ギガブレイク挟んどいて、まあ、ここら辺のやつらはね、攻撃するしかないんで、ベホイムをおはぎに打ち、おはぎはベホイムで、まあ、お祈りするしかないよね。正直。まずいな、これ。全体ダメージか？いやー、全体ダメージ系か。しまった。で、見事に潰されていく。あー、ベホイムが腐っちゃった。まあ一旦ザオラル挟もうかな。まあ二段階攻撃受けても死にはしないでしょ、二人とも。ギガブレイクはできないか。稲妻切りとギガデインどっちが強いんだろうね。ギガデインか。でザオラル行っといて、おはぎに。これでどうかな、これでどうにかなったりしないかな。バースト入ったし、いや全体か、また。うわぁ、354! 入りすぎでは？お、危ない、危ねえ、よかった、バースト中で。354! とんでもないな。あれか、属性ってやつか。いわゆる、おははは。回復より殴ってほしかったな。どちらかというならば。ここ入れ替えていくか。シンプルにちょっとデュラハーン入れつつ、シェンドウも入れていくか。で、まあ、最悪入れ替わってメガザル2機のメガザルで、どうにか全員生き返って、もう一回戦えるのみたいな、もう一回遊べるのみたいなやつをやっていく。まあ攻撃よりは稲妻切るのが強いかな。デュラハーンはバイキ入ってないけども、剣の舞でいいか。剣の、まあ、爆裂剣でもいいけども剣の舞でいいよね。15と20、え、20なんだ。まあいいか、剣の舞で。シェンロンは逆に爆裂剣か。よし、 OK、倒せるもなる。はいはい、防御力高い幼稚。まあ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 、これダメージ少ないから、まあひるまなければ大丈夫、どうということはない。オッケーオッケー。そういいよ、全体でこれいやんいやん、3点。まこれバイキ入ってないとすごいあれなのか。なにそれ、え、なんかやられたんだけど。え、ん？なんで急に1しか入らなくなったんだ？攻撃。なんでだ？バイキ入ってたよな、今、オールマイトも。あれ？なんでだ？じゃあちょっと想定魔山とか、そこら辺で、獣切れとか、そこら辺でどうにかしてみる？これ耐える。で、もう一発。岩石落としか、死んだか？オールマイト。行かれた。ずえー！ははははは。強すぎ、おい、1って、嘘、なんで急にそうなった。なんだこいつ、ターンが経つとなんかそういうバフが入ったりするわけじゃないのか。え、不思議、なんでだろう。じゃあメガザルいっとくか。メガザルしといて、ここはそう、皆殺しは危ないか。皆殺しは危ないね。想定マザーにしとこう、安定をとって。はい、死んでいく。でもここではまあ一発じゃない、さすがにね。はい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 、いや輝いてるわ、メガザル2機が。これですよね、メガザル2機の強いところは。でもこれ、ここが生き返ってもしょうがないんだよな。メガザル2機と打つおはぎ、打つおはぎ、全体攻撃が来たらもう終わりなんだよな。ここはまあエンペ行っとくか。エンペ行っといて、もうエンペ早いし、ここでもう倒しに行くみたいな。倒すまである。で、蒼天魔山で、シェンロンも爆裂しかできないよな。魔人切りでワンチャン試すか、なんとなく。あー、これ、やったか。これやったか。やってね、危ねえ。危なかった。で、一人死んでいく。持ってかれる。まあ、しょうがない。で、こっからよな。メラハイヤー、てか早いな、魔怪獣素早さ、お前そのなりで。ああ、さすがにね、よかったよかった。どうしようこれで1だったらって思ったわ今。よかった、160入っていった。で入れ替えていこうか。入れ替えて打つおはぎ入れ替えて、もう回復に行くか。回復に振っていくか。よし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 、うん。で命令していこう。ちょっと今のところメラガイアしか勝たんみたいなところあるから、
ベホマラ撃ったってスズメの涙でしょ、これは。これはもう、まあ、どうにかして、やっていくしかない。待て、撃つ、待て待て。撃つのベホイムはおはぎの方がいいか。で、まあ、エンペとかに入れとこうかな。よし。これでいこう。いやー、ガンスクトシか。これは行かれた。全員行ったな。完全に全員行った。うさ、もう強すぎるな。ダメージ量えぐ。これはもう、きついか。うわ、きついか。早っ。素早さも。いやー、勝てんねー。さすがにか。やっぱそのフィールドのボス、フィールドボスって、普通にその世界のラスボスっていうか、大ボスより強いよな。くそー。ちょっと粘ったんやけどなー。残念。あれなのかなぁ。まあ、ここでは苦戦したが、おそらく他の世界のね、フィールドボスだったら倒せるはずなんで、なんかそういう奴らって、スカウトしたら、なんだ?ランクが高かったりするかな?まあいいや。今度こそ行くか。今度こそ村に向かって行こうか。あっ!見てなかった、もう。見てなかった、今。完全にマップしか見えなかった。心いてぇ。心臓いてぇ。やば、なんかえげついメンツになってる。あんまメガザルニキ出んて、うん、スタメン張らんてメガザルニキは。おお、でもナイスナイス、ワンターンキル。オッケー、入れ替えていこうか。対フィールド雑魚相手、オールマイトはそのままでよくて、エンペ入れる。これでもいいよね。実際デュラハーンとシェンロンはどっちが全体攻撃できるんだろうな。まあ、これでいいか。デュラハーンにもっと出番を与えていく。あ、宝箱じゃなくて卵があるね。マップ上では。この奥に。あいつ、あの野郎、もう戦わない。今の俺では勝てない。よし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 、いいぞ。最新の魔界の最新の卵。絶対いいやつ入ってる。カモン!え?嘘。なんかすごい。ランク低そうやん、こいつは。もう、顔見たらわかるもん。覇気がね、ランク G って。ランク G って。もうなんか売却とかないの、これ。送らなくてもいいから。なんか、金銭と交換できないかな。最低。最低なモンスタートレーナー。あの奥かな?奥になんか橋があるもんね。あの奥っぽいんで、まあ、まっすぐ向かっていこうか。はいはいはい。もうここら辺の敵は、うん。以上かな。他になんか目新しいやついないかな。よしよし。ところで、ああまあまあまあ、あれか。ちゃんと向かう方向も記されてるな。時空を渡る竜なんか勝てんのかな、マジで。よし、到着していく。かわいいな、モモンジャがたくさんいる。と思ったけど、普通に、あ、なんかラブリーなモンスターばっかりだな、この村。いいね。微笑ましいね。ああ、表情にも、表情にも現れてるわ、こいつら。こいつらのラブリーさが。仮想ケキソノって何?ねえ、仮想ケキって何?いつの文法それ、君は。何を学んだらその文法が出てくるん、頭から。珍しい。来てくれた、ね、どうも、来ましたよ。ようこそ。弱き魔物の楽園。ヘブンズキー。ヘブンズキー。かわいい名前してるな、また。うーわ、こいつ。こいつ、かわいいモンスターを利用して自分の印象を上げようとしてるな。これ、印象操作ですよ。騙されねえぞ、お前。おおおお。また来たね、かわいいやつが。あれは?はあ。他の魔界から逃げてきた魔物か。ああ、一応魔物の中では、ここは、何?守ってくれる場所っていう風に認識されてるんだな。竜のお前本当か?見えないな、こいつの腹の底。おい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 。でも、もう大丈夫。大丈夫か、こいつ。ここなら安全だよ。急になんか殴ってきたりしない?ねえ。急になんか DV したりしない?こいつ。大丈夫?大丈夫かな?急にデート DV とかしてくるタイプじゃないの?この男。今んとこ信頼ならねえんだよな。なんでだろうな。なんで俺はこいつを信頼できないんだろう。なんでだろう。声かな。あら、本当?
すごく信頼されてる。まあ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 、身内には優しいからな俺。でも何理想って。まずは次元竜ネグルだ。ネグル。このエリアの南にある大きな山は。いや見てないですね。実際まっすぐ来ましたね。やつはあの山の白明の洞窟にいる。なるほどね。洞窟ね、山の洞窟ね。了解了解。ちなみにその白明の洞窟って名前つけた？龍野が。さては。激しい戦いに。なんかお前っぽいけど名前が。どうか僕と一緒に戦ってほしい。いやダウト。こいつ絶対戦わないもん。なんかそろそろいてもよくない？自分たちのパーティーの横で一緒に戦ってくれる NPC いてもいいと思う俺は。やなこった。とても強力な魔物。こいつのなんか。ハノジマユ、こいつのハノジマユなんかすごい情に訴えかけてくるな。なんか腹立つわ。しょうがないね。しょうがないね。違うからね。俺お前のためじゃないからな。お前可愛いモンスターのためだからな。本当に。言っとくけど、重々。オッケー。入り口了解？山の入り口に来てね。オッケーオッケー。一人で行くのかこいつ。ああ、それしか何？もう禁断少女なのそれは。光あれ。おっと、やっとまともじゃん。来たわ、急にまともな短文来たわ。なんか加速器とかなんかよくわからんこと言ってたけどさっきまで。あいつどうしよう。めちゃくちゃ賢かったら古文なのかな漢文なのかわからねえな。あいつの言葉は。ヘブンズキーにようこそ。怖がるの子もいるから優しくしてあげてね。了解了解。こいつはさっきのやつか。いじめられてここまで逃げてきたんだ。いじめっ子の魔物はいないみたいだね。すごいや。すごいな。何？魔物には信じられてんのかさっきのやつ。君がこの村のなんだ長老的なやつか。フォーフォーフォースマンがわしは知らんな。大丈夫かこいつ。こいつなんか悪人顔だよ。ちょっとあまりにも偏見入ってるけど、偏見顔っていうか何モモンジャって悪人顔してるんだよな。ああまあいいや。一旦じゃああれかなんか魔法の生成的なものとかくれたりしますかね。魔法のいいね。300ゴールドかなかなか高いけど5つくらい買っとくか。チャリーン。オッケー。初めてまともに街でアイテムを使ったな。あ、違う。お金を使ったな。アイテムのために。で、山の洞窟って言ったよな。早速向かうか、山の洞窟。向かう南って言ってたかな？確か。南。とりあえずマップ上、下に向かっていけばいいって感じかな。はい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 。井戸もあるね。入ってこう。中級井戸。まあ大体こういうところにね、小さなメダルがあるんで、間違いなくこんなところにね、あるよね。もう、俺の嗅覚がそう言ってた。さて、南側、行き止まりでは？これがなんか触れたりするのか？光っているけど、調べる。おー、はいはいはい、了解了解。これで新しい世界へ。新しい世界へ？てかなんか毒々しいな、この花。危なくね？うわ、うわ、敵が多いし、ここ。あー、南ってか。マップ上反対側か。こっちの奥から行くのね。了解了解。一旦くるっと回ってから。よし。山へ向かっていく。こっちか。ここが登山道ってわけか。お、なんだ。お、なんだ。珍しいな、こんな道中で。またお前かい。はいはいはい。色見しあれ？満ち照らす花。おっと。お前、俺のことを花と称えたか。さては。センスあるじゃん。遅ない歩くの。なんで俺らが先に来たん？お待たせ。鼻につくなこいつの声。山道の先にある白明の洞窟にいる。いやイケボだよな。道を開くために僕は先に行くよ。ああ分かったよリノ。できねえ俺こんなこいつの鼻にかかった声。どうしよう、もっといい声で対抗してやりたいけどな。
あいにくあんまりいい子じゃないんだよな俺。あまあ、鼻にかけるタイプか、もうちょっとこうドスを聞かせるタイプかに分かれるよな、いい声といえば。鼻にかけて、鼻にかけていこうか。ダメだ。柄じゃねえ。おい、柄じゃねえぞ。あれはまた違うところに連れてかれるんで、鼻には触らずに。あれかな？見えたね、あの奥、まっすぐ。あれが多分洞窟入り口なんで、まっすぐ向かっていくか。はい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 。リュナダメだ。気持ち悪くなっちゃう。肝文字になっちゃう。来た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 。お前が門番か？門番はさておき、ここが入り口っぽいんで、まあいいでしょう。うわ、宝箱が、宝箱じゃねえ、卵が、マップ上にあったのに、見逃してしまった。さて、暗いねえ、洞窟。次元竜ネグルスク。はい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 。革命の洞窟だよ。なんでドラゴンなのに洞窟にいんの？なんか行きづらくね？飛びづらくね？洞窟って。まあ実は身を隠しやすいかもしれないけど。まだ言ってないことがあるんだ。何さ、え、ここでカミングアウト？僕は。ほう。あら。ラグオール大帝とエルフの間に生まれた。あららららら。あらら。あなたの母親違いの弟なんだよ。それ今言うことじゃなくない？別に。何こいつ、フラグそれ。何、おお、生き別れの弟よーっつって、なんか仲良くなって死ぬみたいな、そのパターンかお前。さてはさては、なんか俺をかばって死ぬみたいな、そのパターンかお前。やめてくれよ。てか弟なのかこいつ。ああ、だから髪の色が。会いたかったよ兄さん。こいつ本気か？あなたのことを忘れた日は。俺全然信じてない顔してるよ。してなかった。そうつけ、なんで俺が知らんのんじゃ君のことを。ね、はあ、僕らの兄。ああ、まあまあまあ、ディオロスは覚えているけど、なんか僕らのって言わないでくれる。なんか嫌だわ。あ、間違えた間違えた、なんか間違えた。人間界へ。ディオロス、覚えてなくても無理ないね。なんだお前、マウントか？急にマウントかお前。なんでこいつは捨てられてないんだ。てか、ああ、あれか、人間との間の子供じゃないからか。そういうこと？もう差別か、人間の。全魔界で最強と歌われている。全魔界で最強。かっけえ。かっこよくね。いいな、その肩書き。ディオロスに決まっている。つまり。まあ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 。僕たちは殺されるんだ。まあ、殺されるかどうかは置いといて、まあ大体そうだよね。相続って長男がするもんだからな。そういう何、世襲系の。うん、独裁系の国は。まあっていうか、長男に決めないとね、逆に決めとかないと後継者争いとかで国がね滅んだりする例ってよくあるんでね、間違いじゃないと思うけどな、それ自体は。殺されるってどういうことですか。まあ確かに殺されるっていうのは物騒だな、随分と。別に殺さんでもよくない。兄さんは母親と共に人間を捨てられた。はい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 。ということになってる。まあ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 、間違いではないか。本当はそうじゃない。あ、そうなん。兄さんの母親は、ははーん、我が子を連れて魔界から逃げたんだ。こいつ本当に弟なんか。まだ信じられてない。全員殺すつもりだから。なるほどね。その運命から逃れるため、無駄なね、争いをただね、あなたと手を組み、生まないためにね、倒す。そう考えたこともあった。うん、でも戦いに明け暮れる日々なんて無意味だ。なるほど。僕と一緒にこの楽園で平和に暮らそうよ。こいつはある意味諦めた側なんだな。もしそうしてくれるなら、はあ、兄さんの呪い、魔物を攻撃できなくなる呪いも僕が解いてあげる。これじゃあ一旦オッケーって言うといて、呪いを解かれたらちょっと逃げるか。最低、最悪。一旦それでいいんじゃない。でも、うん、これ利用しない手はなくない。ああ、実際のところ。簡単だ。だって僕の体には君と同じエルフの血が流れているからね。マウントか、さっきから。なんかナチュラルマウント多くないこいつ。その前にネグルを倒さなくちゃ。あ、了解。それが済んだら返事を聞かせてよ。
猶予を与えてやるってことか。わかった。こいつ本当に弟なん？まあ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 。言われてみればね、確かにね、雰囲気似てたりするけど、はぁ、弟いいんだ、腹違いの。いやぁ、だからか、無性に腹が立ってたのは。わからんけど、同族嫌悪ってやつ？いや、あるよね、そういうの。同担拒否じゃないけど。というわけで、まあ、白明の洞窟までたどり着いたところで、今回は終わりにしましょうかね。次回、白明の洞窟のドラゴンにね、挑んでいくところからやっていきましょう。というわけで、終わります。ありがとうございました。Thank you.